名義種類は、カバーの女性 VTuber プロダクション、ホロライブ、所属の宝賞マリンさんとのスペシャルコラボ製品、ALC.35% マリンズラム 700ml を10月18日に発売する。価格は7800円。この記事に関する別の画像を見る。本商品はカリブ海から名義種類のブレンダーと開発担当者によって厳選したラムの原種を船で輸送し、水戸の熟成庫にてラムダルでさらなる追熟を行ったラム酒。ラベルには宝賞マリンさんの姿が書かれている。名義種類オンラインショップにて受注販売が予定され、11月下旬より発送される。